こんばんは、ラスオーブの道具屋藤です。今日は一宮のフグ料理の幸福さんにやってまいりました。社長の長谷川さんです。いつもお世話になっております。社長、ところでここはフグの名店なのに、この夏場にこうなんか美味しいものがあるということで伺いましたけど、それは今出しておられるのは何でしょうね。私のささやかな趣味であります。はいはい、あゆ釣り。ああそうですか。あゆ釣りが趣味でした。あゆ釣りが社長趣味なのね。趣味でございます。うん。今年はね、でも長良川はあんまりあゆが良くないんで、長良郡上はね、あんまりそのあゆの人いないんですけど、だいぶいいあゆを入手されるのに苦労しておられるのと違いますか。今年は数が釣れない。釣れないですか。うん、数が釣れない時っていうのはサイズは良くなりますの？数が少ない方が、うん、食べる餌、赤をね、赤を食べる餌の量が独り占めできるんで、愛したよ。ということは今日はちょっといいサイズからお願いできるんかな。はい、わかりました。じゃあ楽しみですのでよろしくお願いします。夏はこのアイコースが美味しいそうですけれども、一品料理ですと天然の塩焼きとか、まあ、天然アユの刺身とかフライとか甘露煮南蛮漬けとかいろいろありますので、皆さんこれは楽しみですね。はい、これはアユの甘露煮です。アユの甘露煮は、甘みが程よくてあっという間に食べちゃいました。うん、もうすごくいい匂いがします。アユは新鮮なやつはスイカの匂いとかキュウリの匂いとか言いますけど、とてもいい匂いがします。重たい太さ、おお、ここの体の厚みね、社長。はい、こういうんうん、でここの星がね、黄色い星がしっかりしてますから、背中の丸みとか、うん、なるほど、これは美味しそうですね。これは期待できると思います。回ってなかった。これはアマゴの南蛮漬けだそうです。いや、見た目も色合いが鮮やかで、すごく感じがいいですね。はい、早速いただきます。普通ですが、こう鉄砂が出てきました。天然物ですか。天然物。はい、じゃあちょっと、まあこれは食べてからのお楽しみということで、じゃあどうぞお召し上がりください。はい、それでは長島修行いきまーすと思ったんだけど、ちょっともったいないからやめます。これはアマゴの唐揚げです。いやー美味しそうですね。道具屋王子は釣り道具屋なんですけども、実は卵の唐揚げが大好きです。卵の唐揚げ、あっという間に完食です。これは、ビールを途中から変えて白米に出そうです。辛口ですかね。ちょっと美味しそうです。立派な鮎が出てきました。すごいな。なかなかこう踊り串と言いますけど、こういう風に串を打つのは難しい。はい、この鮎の厚みを見てください。これは太鼓っていうか、なんだ、大福っていうかな、なんて言うんでしょうね、このね、この厚みすごいですね。これは美味しそうです。はい、これが噂の鮎雑炊です。なんかありますか？能書きは。うん。4色鮎を使ってます。ああ、それはどうしてですか？あの、養殖物の脂のコクとかに強みが雑炊として必要かな。ああ、そうですか。というわけで、これは脂とコクを楽しんでいただくものだそうですので、じゃあ美味しく召し上がりください。